Hey, hey, what's up, ladies and gents? どうも皆さん、バンチャーテッドマーキュリーです。今回もいつも通りのゲームプレイではないんですけれども、前回ね、ヒットマン1と2のマップを振り返る、ヒットマン3に向けてという動画を投稿したと思うんですけども、今回はヒットマン3に向けて僕が、思うこと、および、まあ、ヒットマン2から改善してほしいこと、期待すること、等々を語っていきたいと思います。あくまでもこれは僕の意見などでね、これが正しいとかではないですが、僕ならヒットマン3はこう作るという勝手な理想論を喋っていきたいと思います。まずじゃあ早速一つ目はですね、ヒットマン3にはもっとさまざまなロケーションのマップが欲しいっていうのが、僕の願いです。一応なんかマップの数は6個になるであろうというふうに言われているんですけれども、ヒットマンってね、まあ、僕初代から全部やってるんですけど、まあ、コードネーム47、サイレントアサシン、コントラクト、ブラッドマネー、アブソリューション、でヒットマン1、ヒットマン2、で次がヒットマン3なんですが、ヒットマン1までかなりいろんな場所にマップにいろんなロケーションがあったんですよね。まあ、1でこそ確か最初っていうのもあって、10個ぐらいしかなかったんですけど、まあ、アブソリューションマップ20個ありますし、でヒットマンブラッドマネーもね、マップが11個ぐらい確かあるんですよ。で、ヒットマン2サイレントアサシンに関しては20個あるし、でアブソリューション20個なんで、コードネーム47も10個ぐらい、ブラッドマネーも10個ぐらいあって、サイレントアサシンも20個ぐらいあって、でこんな要素マップがあるのにもかかわらずですね、ヒットマン1、2、まあやっぱりサイレントアサシンとかと比べちゃうと大幅にマップの数が減ってるんですよね。まあ、DLC であったりそういったものでマップが追加される可能性はあるんですけど、結局ね、サピエンザマップ新しく追加されるかと思ったら、ただ昼が夜になっただけ、大きい部分は変わっていない。まあ、本当に追加されたのって銀行とヘイブンアイランドとスナイパーライフルのね、チャレンジのマップぐらいで、残りのマップ自体は増えてないんですよ。なのでね、もっと前回の時みたいにもうちょっとマップを増やしてほしいっていうのが僕の望みです。もう前回で、もう今の時点で6回っていうのが、6個っていうのが決まってるんだったら、 DLC であと4つぐらいね、もう長期的な計画とかでもいいんで徐々に増やしていってほしいかな。でそのマップの場所なんですけど、個人的に空港とか欲しいですね。エアポート、空港でのステルスってすごい楽しそうじゃないですか。なんか立体的に入り組んでて空港って、すごいいいかなと個人的に思います。あとカジノ、ヒットマンブラッドマネーでもカジノでプレイできるマップあったんですけど、ヒットマン3でもカジノ欲しいですね。あとは、船も欲しい。たまに船でステルスできるゲームがあって、まあ、ブラッドマネーでもミシシッピ海にシスっていうやつ船だったし、あとウォッチドックス2でもね、まあ、船の中で、まあ、ステルスアクションができたりするんですけど、やっぱ船内って、まあ、特に豪華客船なんか作っちゃってね、まあ、その豪華客船内に重要なターゲットがいて、まあ、その船を使って、まあ、どこどこからどこどこへ移動すると、でそれをまあ47と相方のルーカス・グレイ2人でボートに乗って、こう小型のねボート船でその船追跡して、まあうまいことそう船の中にポンって入り込んで、そこからまあステルスを開始するみたいな流れは何でもいいんですけど、その巨大戦艦みたいな中でステルスも面白いかもしれないねと思います。あとは船があるんだったら空港、飛行機の中、まあ、これはちょっとねだいぶ限られちゃうと思うんですけど、船とかに比べたら。でもなんかそのまあゲームなんで別にいいじゃないですか。すんごい飛行機があったとしても現実にはありえないような、まあ、中がすんごい凝ってる、そのまあ一般人が乗るような飛行機じゃない、なんか宇宙船じゃないけど、なんかそういうのがなんかアメリカ軍が極秘に開発してるみたいな、そういう感じの、まあ、飛行機の中とか欲しいですね。あともう一つはスタジアム、これもいいと思う。やっぱスタジアムの中に、まあ、VIP エリアっていうのがスタジアムあると思うんで、その VIP エリアに、まあ、重要人物が、まあ、試合、まあ、サッカーでも野球でもそれ何でもいいんですけど、まあ、視察に来てて、まあ、完全にプライベートで来てるとか設定でもいいですし、そのスタジアムの中で、スタジアムってやっぱりね、ある程度警備員とかも必ずいるわけで、やっぱ有名なスター選手がいるわけですから、選手がね。まあ、そういった中でステルスするのも楽しいかなと思います。だからスタジアムとか空港とかカジノとか船とか、そういった感じの、
マップが欲しいっていうのが一つ目、今回ちょっとね、結構長くなるかもしれませんから、下の概要欄にね、何分何秒何の話をしてるかっていうのをあらかじめ書いておきます。はい。で、まず次2つ目、これはまあ直してほしい点なんですけど、スナイパーライフルを使った時のサイレントアサシンのレーティングがおかしいっていうところです。ヒットマン2、スナイパーライフルを使ってターゲットを暗殺する、まあ、スナイパーアサシンというチャレンジがあるぐらいなんですけど、まあ、明らかに見えてるところならわかるんですけど、まあ、ターゲットがいて、まあ、スナイパーライフルなんでかなりの長距離からも暗殺することができるっていうのがスナイパーライフルの魅力なんですけど、まあ、めちゃめちゃ離れてると、もうすんげえ離れてる場所から、まあ、ターゲットをヘッドショットで一発で仕留めたと します。すると、まあ、エリア内にいる警備員が、警官とかが全員47の場所が分かってこっちを狙ってね発砲してくるっていうのは物理的に考えて普通におかしい。近距離とかだと分かるけど、せっかくの遠距離でうまい感じにちょっとした隙間ぐらいからバーン射撃して全員に自分の居場所がバレるなんてことはまずないので、やっぱりなんかそう、それなりの手順を踏まないと、その弾痕の後からなんか弾丸が飛んできた方向とかね、そういうのでやっぱ警察操作してあそこから撃たれたとか特定するのであって、いきなりそんななんかポーンターゲット死亡、その瞬間全員警備員あそこからだみたいな、そんなわかるわけないんでね、ちょっとスナイパーライフルのその発見のやつをひとまつりで直してほしいです。3つ目、エレベーターが欲しい。シンプルにヒットマンシリーズエレベーターないんですよ、全部階段なので。昔のブラッドマネーとかはアブソリューションとかはエレベーターにか普通にあったので、エレベーターの上によじ登って上からエレベーターに入ってきた人をファイバーワイヤーで暗殺するみたいなことも可能だったんですけど、エレベーターが一切なくなってしまったのは非常に残念でもあり不思議でもある。バンコクのホテルなんてエレベーター普通はあるよね、なんでエレベーターがないのかなっていうのはちょっと不思議なので、まあ全マップってわけじゃないですけど、場所によっちゃエレベーターを用意してほしいです。次、4つ目かな、銃をね投げれるようにしてほしいですね。まあ、いろんなものをヒットマンシリーズって投げることできるんですけど、ピストルって投げれないんですよ、どういうわけか。で、やっぱピストルを投げることによっていろいろ戦略性に幅を持たせることができるって思うので、置くことはできるんですけど、ピストルって投げれないのでピストル系も投げれるようにしてほしいです。で、5個目、これもまあピストルに関することなんですけど、ヒットマンブラッドマネーアブソリューションではヒューマンシールドっていうのができてたんですよ、まあ、要するにピストルを持った状態で、まあ、ターゲットの背後から近づくと、今は、まあ、ターゲットを暗殺する銃殺するしかオプションがないんですよ。でもそれに、その、まあ、ヒューマンシールドって言ったら、人間をこう、後ろから羽交い締めして、人間を盾にして、まあ、戦うみたいな、想像つきますかね、感じなんですが、それもできるようにしてほしい。ピストルを装備した状態、まあ、片手でね、片手で持つことができる銃を装備した状態で、敵の背後から近づいたときに、ターゲットじゃなくてもいいんで、敵の背後から近づいたときに、殺すっていうオプションと、羽交い締めにして、その人を盾にするっていうオプション、2つ出るようにしてほしい。ですね。次が次何個目や、6個目かな、6個目はこれはまあ個人的な意見なんで、まあ、全部個人的な意見やけど、これちょっと反対意見もあるかもしれないんですけど、オンライン要素いらないと思います、個人的に。まあ、スナイパーで対決モードとか、まあ、ゴーストモードとかありますけど、特に必要ないんじゃないって思う、まあ、オンライン要素はヒットマンってそのなんか誰かと何かというよりかは一人でいかに潜入して考えるかっていうのであって、その47も一匹狼、まあ、一応 ICA に所属してますが、一人で単独で潜入して暗殺するっていう殺しのプロなんで、なんか誰かと一緒に暗殺するとかなってくると、やっぱそれヒットマンじゃないんですよ、僕からしたら別のゲームです。だからオンライン要素はいらない、コントラクトはあってもいいかなと思うんですけど、なんかいわゆるコープミッション、協力ミッションはいらないかなというふうに思いますね。次、もっとね暗いマップを欲しい。まあ、これは一番最初のマップの話っていう、まあ、ちょっと触れてることになるんですけど、なんか結構昔のヒットマンって暗めのダークなコントラクトとかマップとかも結構多かったんですよ。でもこの頃のヒットマンのゲームって全部明るいんですよね、個人的に。まあ、グラフィックとかは確かに明るい方が
見応えとかはいいかもしれないけど、もうちょっとなんか暗殺っぽい、なんか地下の洞窟とか、なんか地下組織とかさ、なんかもうちょっと暗いステージも欲しいかな。なんかヒットマンらしいというかね。次、水中も行けるようにしてほしい。もうそろそろいいかなっていう、水中の解禁。今で言っても水って、まあ、デッキ式か、まあ、ターゲットを水の中に放り込んで死体を隠すしか方法がないと思うんですけど、水中も加わったらまた一気に広まると思うんですよね。で、水から出てきた場合ってもちろん服濡れてますから、例えばそのまあこう水中から出てきて何分間かは、水のこう滴り落ちて跡が床に染みるとか、でもそういうのって絨毯とかだったら目立つけど、普通のコンクリートの上とかだったらまあ分かんないじゃないですか、ちょっとぐらい濡れてても。コンクリートとかだったら敵もそんな反応を示さないとか、逆になんか分からん、その、まあ、濡れてるから服が、あーちょっと分からないけど、なんせなんかこうもうちょっと水を使えるようにしたらなんか面白いんじゃないかなっていう気はしますね。で、次、ストーリーに関するタスクはオプショナルにしてほしいです、すべて。特にこれはまあイタリアの地下、これマップの話した時も言ったんですけど、前々回ぐらいの動画で。イタリアの地下のあのウイルスの破壊とか、ホイットルトンクルークの3つの証拠品回収とか、最後のスゴールドのコンスタントの誘拐とか、ああいったストーリーに関する要素は、正直いらないと思う。結局、なんていうのかな、その、ストーリーっていうのはカットシーン、ムービーでどうにでも作ることができるわけで、それを、まあ、ゲーム内に入れ込んじゃうと、入れ込んじゃってそのヒットマン3のゲームのメイン要素である暗殺っていう、ステルスプレイ暗殺っていう部分が作業感になっちゃったり台無しになっちゃったりするともったいないんですよ。ミッションがせっかく作り込まれたマップとかがあるのに、一つの作業要素を入れることで台無しになるので、それは全部オプショナルにすべきじゃないかなと。で、やるとしても、最初の1回だけとかね。例えば、1のコロラドは、一番最初って、脱出ルートが1つだけなんですよ。あのマスクが、ショーン・ローズの顔を読み取らせていく、その部屋あるじゃないですか。あの部屋からしか脱出ができない。でも、2回目以降は、どこから脱出してもいいっていう風に変わるんですよね。そんな感じで、まあ、1回目は、証拠を集めなくちゃいけない。まあ、なんとかしなくちゃいけない。けど、2回目からはいいですよっていう風な、やり方にするか、最初からオプショナルにするか、もともとそういう要素はもう一切入れずに、ムービーだけでストーリーを完結させるかにするのがいいんじゃないかなというふうに思います。せっかくの素晴らしいゲームが作業感で台無しになるのは本当にもったいない。次、まあ、外の、これはまあ外とかでミッションが行われる場合ですね、まあ、コロンビアとかムンバイのように外でミッションが行われる場合は雨とか雷など、天候の変化が欲しい。ずーっと晴れて基本変わらないですよ、ヒットマンって。で、例えば、まあ、まあ雨が降ってきたり雷が鳴る。で、雷が鳴るときはゴーンって大きい音が鳴るので、雷が鳴るその同じタイミングに例えば音の出る銃器を発砲しても雷の音にかき消されてバレないとか、なんかそういうちょっとした気候天候を利用した暗殺も面白いかもしれない。それをすることで、まあ、常に毎回毎回同じやり方じゃなくて、その時その時に合った暗殺を放棄できる。例えば砂漠地帯エジプトの、まあ、マップが作られたとしましょう。そしたら、まあ、数分間に1回砂嵐が起きる。数十分でもいいけど、じゃ砂嵐の時は視界も悪くなって動きやすくなるとかね、まあ、それこそ大雨が降ってる時は視界が悪くなって、敵から侵入されにくくなるとか、実際にメタルギアソリッド5ファントムペインとかではそういう要素が取り入れられてますので、そういうなんていうのずっと同じじゃなくて晴れたり曇ったり雨降ったり雷鳴ったり、そういう要素を入れてもいいと思う。で、一番最初毎回晴れとか、それはそれで面白くないので、それだったら晴れてる間に終わらそうっていう考え方にできちゃうので、一番最初もうスタートっていう時点から晴れの時もあったり雨の時もあったり風が強い時もあったりする。で、風が強い時だったらアイテムを投げる時にその風向きによって違う方向に飛んでしまうとか、まあ、風が右に強かったらちょっとなんか右に降っていってしまうとか、わかんないけど何かしらのその天候とかを考えた織り交ぜた暗殺方法もあっていいんじゃないかなって僕は思います。はい。次、これは本当個人的なんですけど、ジャスパンさんを戻してほしい。
多分ほとんどの人意味わかんないと思います。ジャスパーさんで、ジャスパー KYD って書く人なんですけど、これとも作曲家なんですよ。で、ヒットマン、サイレントアサシンってコントラクトとか、ブラッドマネーとか、全部このジャスパーさんが考えてた曲で、まあ、メインテーマもそうですし、マップ中裏で BGM かかってますよね。あの曲作る作曲の人を変わっちゃってるので、それをねこのジャスパーさんに戻してほしい。個人的に彼が作る曲ってすげえマッチしてるんですよ、このヒットマンっていうゲームに。特にサイレントアサシンで日本のマップ、早元 OA シリーズっていうねあったんですけど、その時にかかってるのって本当になんか日本の和を感じさせるようななんか感じがするんですよね。すごくもうジャスパーさんしかいないんじゃないかなと個人的には思ってるので、ぜひ彼にメインのテーマソング BGM サウンドトラックっていうのか担当してほしい。結構これでも願ってるファン海外だとたくさんいると思います。次、難易度をさらにもう一段階ぐらい追加してほしい。ずっとカジュアル、プロ、マスターじゃないですか、2って。で、1ってカジュアル、プロの2つじゃないですか。少ないと思うんですよね。ヒットマン、ブラッドマネーとかアブソリューションだったらもっといろいろあった。カジュアル、ノーマル、ハード、エキスパート、ピュアリストって5段階やったんで、アブソリューションなんで、うん、もうちょっと難易度を増やしてもいいんじゃないかなと思う。で、本当に結構ヒットマンってノーマルでも難しいゲームなんですよ。カジュアルでも、まあ言うたらカジュアルでもまあまあ難しくて、結構なんかあのゲーム難しいな、やめとこうかなとか、とっつきにくそうとか思う人が多いので、カジュアル一番簡単な難易度は本当に簡単にする。マジでもうあの乱暴プレイでも余裕でクリアできるぐらい本当に簡単にする。なんかもう見つかっても全然怪しまれないぐらいの、なんかなんせそのもっといろんな人にプレイしてもらいたいっていうのが僕の中でもあって、やっぱヒットマンだけじゃなくてステルスゲーまだまだ全然日本じゃ有名じゃないんでね。ゲーマーならステルスゲーって言ったら知ってる人でも、やっぱ一般人は割と知らないもんなんですよ、ステルスゲーって言っても。でも RPG って言ったらみんな知ってるし、アクションって言ったらみんな知ってるし、ホラーって言ってもみんなわかるし、でもステルスって言ったら知らない。これを、まあ、RPG と同じぐらいに有名になってほしいんですよね。そうするにはもっといろんな人に知ってもらう必要がある。で、知ってもらうにはステルスゲームって難しいっていう印象があるので、とりあえず難易度一番簡単なのは本当に簡単にして、で一番難しいやつはマジで難しくする。めっちゃリアルにする。難しくっていうかリアルにすればいいんですよ。その結局難易度を一番難しくするやり方って、まあ敵の配置とか増やせば難しくなるじゃないですか、やっぱり。でもそれって違うと思うよ、僕は。だから俺がもしヒットマンするの開発者だったら、もう一個一番最後にリアリスティックっていう難易度を作って、それはもう現実と変わらないようにする。例えば、まあ、今47ってアイテム何個でも持てるじゃないですか。普通に考えたらありえないから、例えば、その持てる数をポケットに入る分しか持てないとかね。例えばコイン、まあ、例えばばっかりやけど、コインとロックピックと、ぐらいしかそのポケットとかに入れないじゃないですか、普通に考えて。あと、まあ、胸ポケット、内側の胸ポケットに、まあ、1個か2個入るぐらいで、それ以外は普通に考えて入らないので、あまりにもそのたくさんのアイテムを同時に持つことはできないとか、あとはそうだな、なんせリアルにしてほしいよな。ちょっとまあパッと思いつかないけど、なぜその現実の世界でこれはおかしいっていうのを全て難易度リアルスティックではなくしてほしいっていうのが、まあ俺の希望かな。難易度をもうちょっと、一番簡単なのと一番難しいのを一つ一つずつ追加してほしい。で、次はちょっとストーリーに関することなんですけど、ビクトリアの話をちょっと入れてほしいです。まあ、ヒットマンシリーズずっとやってる人だったらわかると思うんですけど、ヒットマンオブソリューションにてビクトリアっていう新しい、まあ、女の子が出てるんですよ。で、彼女のストーリー、彼女の話をもっと膨らましたら絶対ストーリー楽しくなると思うんですよね。ただ今はヒットマン1のストーリーの最後の終わり方からして、ダイアナ・バーンウッド、今一番右に映ってる女性の両親を殺したのは実は47だったっていう事実を告げられた時点で終わってるから、まあ、このままそのどうなるかですよね。もしかしたら裏切るかもしれないわけだって、自分を両親を殺した張本人が目の前にいるわけだからっていうのが描かれると思うんですよ。
だからまあほぼ間違いなくイキタリビクトリアの話にはならないと思うんですけど、でも一応リブート3部作の最終章と言われているので、このヒットマン3がこのままだとビクトリアの話が消えちゃうんじゃないかなって思って、でもそれはあまりにももったいない、せっかくいいキャラクター出してるし、ビクトリアの枠を広げたりするのは全然ありじゃないかなというふうに僕は思います。まあそのビクトリアが成長した後の話でもいいし、ビクトリアが本当にもっとちっちゃい時の話でもいいし、まあ、それか47がルーマニアの研究施設にいた時をステージを用意してほしい、まあ、言ったら47がルーマニアの施設からルーカス・グレイと共に脱出するまでをゲームプレイとしてさせてほしい、彼の過去を深く知るためにもっていうのもあるかな、もうそれがまあなくてもいいので、なぜ素晴らしいストーリーを展開を期待してます。次、自己死の種類を増やしてほしい、まあ、今でも十分あるんですけど、もうちょっとなんかね、自己死の種類、なんか殺害の種類ってね、僕もリアルで暗殺やってないんでいっぱいな何しって思いつかないけど、もうちょっとなんか例えばその雲がいてさ、その毒殺っつっても毒の瓶か毒の注射しかないじゃないですか今。それを例えばジャングルのミッションだったら、まあ雲がいたら、毒雲がいたら、その毒雲を捕まえて、そこから毒を抽出して、なんか分からんけど、でなんか弓矢っていう新しい武器も登場させたりして、でその毒を弓に自分で塗って、その弓矢で毒殺するとかね。なんかでもあんまりそういう要素を詰め込みすぎちゃうと、やっぱサバイバルゲームじゃないから、ヒットマンって暗殺ゲーなんで、あんまりその自分でクラフトするみたいな要素を詰め込みすぎちゃうとサバイバルゲームになっちゃうから、それは違うんで、まあその辺のバランスは、IO インタラクティブさんにもちろん任せるところなんですが、なんせなんかその即興で武器を作るっていう要素は面白いと思う。ブービートラップで自己死に見せかけるとか、なんかその場にあるものでチャチチャッと暗殺器具を作り上げてしまう、もうそのナイフ落ちてるの拾ってそのままブスみたいなんじゃなくて、なんか、まあ、例えば電子レンジにその可燃性の爆弾とかをなんかパパパって作って、で電子レンジに入れて、まあ、3分後に爆発するようにセットしておく、でちょうどその3分後にターゲットが来るみたいな感じで、3分経った後ドーン爆死、それ事故死、その時フォーディセもそこにいないとかね、あくまでも例ですけど、なんかそういう感じで、殺害方法の種類がもっと増えるように、楽しくバリエーションがあるようにしてほしいかな。その次、爆弾キルの不思議を解いてほしい。爆破キルって結局今のヒットマンって、まあ爆弾爆破させたターゲットを殺した場合ってサイレントアサシン取れないんですよ、自己死扱いにならない、どういうわけか。でも爆弾を爆破、例えばプロパンフラスコとか車に爆弾をつけるとか、そういうことして、その爆弾の爆発によって車も爆発してそれで殺すとか、爆弾の爆発によってプロパンフラスコ爆発してそれで殺すとかいうふうにするといけるんですよね。だから普通に爆弾を置いてその爆弾でボーンって殺すのと、爆弾で何かを爆発させて殺すのじゃ評価が変わってくるので、そこを一緒にしてほしい。別にどっちも爆破キルで変わらないのに、なんで爆弾そのままやったら無理なのに何かにつけるといけるのっていう疑問があるので、それをなんかそのままにしてほしいかな、同じにしてほしい。で次はなんかなんていうかな、消火器とプロパンフラスコを同じ扱いにしてほしい。ヒットマン1で同じだったんですよ。でも2で同じじゃなくなったので、実質消火器を拾う意味というものが全くなくなったんですよね。その消火器を拾う意味っていうのは、まあ投げる、もしくは消火器で殴るってことはできるんですけど、それじゃつまらんよな。せっかくなので、消火器を拾う意味っていうのをなんかまた復活させてほしい。ただただ投げるだけだったら別にレンガとかと変わらないわけなんで、レンガと変わらない。バールとかだったら、例えば開けるっていうちゃんとした役割があるものを投げる、バールで殴って気絶させる以外も、扉を開けるっていう役割があるし、
ドライバーも、まあ、投げるとか敵に刺して使う以外にもネジを緩めたりする役割があるわけですよ。コンセントの配線いじったり、ドライバーにしてもレンチにしても。でもレンガって何もないじゃないですか。消火器も今その状態なんですよ。何もないですよ。爆発はするのはするけど全然効果的じゃないし、消火器でできることって基本全部プロパンフラスコでできるんで、もう消火器もプロパンも登場させるんだったら同じやつにしてほしいかな。それがなんか消火器を本当に消火器として使えるようにする、例えば火を消せるとかね、なんかそういうギミック用意してだったらいいかもしれんけど、アイテム一つ一つにその投げる、気絶させる、もしくは暗殺する以外の要素を、入れてほしい。ただまあ例えばちょっとしたビリヤードボールを投げとか、そんなビリヤードの球とかそんなやったらさすがに無理なのはわかるんですけど、消火器ってなんかできそうじゃないですか。なんか暗殺に使えそうじゃん、消火器って。もうちょっとなんか考えてほしいかな。次、血が出る殺し方でターゲットを暗殺した場合、例えば、まあ、ピストルで頭を撃つでもいい、ナイフで刺すでもいい、ドライバーで刺すでもいい、日本刀でぶった切るでもいい、なんせターゲットを暗殺するときに出血を伴う場合、毒殺とかだったら別にならないじゃないですか。そういうものを出血を伴う場合、ちゃんとその殺した地点には血が残るんですけど、それを引きずっても何もならないのは不自然なので、そのボディを引きずったときに血の跡がその引きずったところにビーってこうつくようにしてほしい。でそれを後々、まあ、ターゲット護衛が見つけたときにその血の跡を追うようにしてほしい。でもしその引きずってそのままロッカーの中とかに隠すとする、じゃあその血の跡ってロッカーの手前まであるじゃないですか。その場合は兵士はロッカーを開けるっていう要素まで追加してほしいですね。これは難易度もし作るんだったらリアリスティックでやってくれてもいいんですけど、その方が面白くないですか。なんかリアリティあるし、逆にその血の跡を利用してなんかそれをなんか罠のように見せかけてさ、例えば動物とかでもいいよ。動物登場するステージ作って何かしらでなんかやって、その動物の血とか、まあ、絵の具とかペンキでもいいけど、なんかその血っぽいものをばらまいて血のように見せかけて誘導してみたいな、なんか分からんけどそういうのも面白いかもしれないね。次、何やったかな。次はね、ターゲットの人数ね、最高でも3人かな、4人は多すぎます。じゃあコロナ堂に限ったことじゃなくて、さすがに4人は多すぎる。4人全員事故死っておかしいんで、やっぱり5人全員事故死とか3人くらいがちょうほどいいと思う。多くても1人か2人か3人が僕的にはいいです。ただもしまた4人のやつが出てきても、まあ別にそれはそれでしょうがないんですけど、個人的には3人が希望かな、最高でね。次、一つのマップで全部が収まるようにしてほしい。例えばコロンビアとかムンバイとかマラケシュとか、ああいう感じでもうそのマップ的には一つやけど二つのマップみたいになってるんで、学校というマップ、領事館というマップが存在して、でどっちも含めて一つのマップ、マルティネスさんの家、おじいちゃんの小屋、おっさんの邸宅、3つが1つそれぞれのマップがあって、1つまとめてコロンビア、ムンバイも同じですよね。そういうのもやめてほしい。なぜ何ていうので、サピエンザもでっけえマップじゃないですか。でもサピエンザって大きいけど、結局全てはあのマンションの中に行われるんですよね。マンションの、研究の方にフランシスカ・デ・サンティス、ゴルフ場とかあっち側にシルビオ・カルーソで、地下にあのウイルス打つやつ、全部ちゃんとマンション内で行われるんですよ。だからサピエンザはいいマップ、個人的には思うんですよね。あれもし、まあ、カルーソだけがマンションで、女の人は教会の方にいると、でウイルスの地下は地下で、また別の場所で地下に入らなくちゃいけないだったら、個人的にはめちゃめちゃ低評価です。やっぱりそのヒットマンなので、一つのマップを作り込んでほしい。で残りのマップは探索に使うとか、なんかチャレンジとかだったらいいんですけど、やっぱそのターゲットを別々の場所に離れて設置するっていうのは、ナンセンスだし面白くない、ボーリングだし移動の時間がもったいないし、個人的にはなしですね。で、次、チャレンジ
まあ、ヒットマンって暗殺以外にもチャレンジがあるんですけど、たまになんかこんなチャレンジ作る意味 あるっていうようなチャレンジが、例えばヘイブンアイランドで確かあったんですけど、魚を2つ取るみたいな、魚を2匹捕まえる、海の中から捕まえるみたいなチャレンジがあったんですけど、何がおもろいっていう魚2匹捕まえて何がおもろいか分かんないですよね。でなんかカメラもエリア内にあるカメラをなんか10個は載せた全部破壊して回るみたいなチャレンジ、いや何がおもろいねんってそれエリアにあるカメラ全部1個ずつボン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 破壊していく、何がおもろいって感じなんで、無理に増やさなくていいんで別にチャレンジの数を、もう無理やりそのもう数バーって増やして、そんなところでボリュームを多分ヒットマンするプレイヤーは求めてない、俺は求めてないし、まあ、求めてる人もいるかもしれないですけど、多分求めてない。そんなんじゃなくて、もっとヒットマンらしい暗殺方法、例えばまあなんか分からんけど、まあ、そのチャレンジの暗殺方法あったとして、こんなんできるんやって思うようなチャレンジ、それを読んだ時にね、チャレンジの内容を読んだ時に、このマップこんなんできるんって思うチャレンジだけにしてほしい。魚2匹捕まえるとか、カメラ撃って壊すとか、そんなん別に見たところで作業でしかないし、ああはいはい魚2匹おるんやみたいな、へえぐらいなんで、例えばなんか地下の中に存在するターゲット、すべてのターゲットの動きを一瞬で停止させることができる機械を見つけろとか、今速攻で考えたんでむちゃくちゃですけど、なんかそんなんとか、あ、それだったら、じゃあ、あの、ロボットがいるとして、ロボットが、まあ、ディソーナードのクロックワークマンションみたいな、記号兵みたいな、ああいうロボットがうろついてる、監視役としてね。で、とある地下に入って、とあるスイッチを押せば、そのロボットが全ての動きを停止する、そのスイッチを見つける、みたいなチャレンジとかだったら面白いじゃないですか。え、いつも苦戦していたロボット、そんな地下室の隠された扉行ったら止めれるんや、よし、探そうっていう、探したいって、意欲に駆られるじゃないですか。そういうチャレンジが欲しいよね。もうなんか他のしょうもないなんかわけわからんチャレンジいらないんで、少なくていいんで内容のあるチャレンジを用意してほしい。で次はそうやな、でもそんなもんかな、そんなもんですね僕が求めるので言ったら。あとまあライルリアリスティックだったら服を着替えるのにもうちょっと時間がかかってもいいかもしれない。さすがに服着替えるスピード早すぎるゲームやからいいけどね、まあ、難易度リアルにやるんだったらもうちょっと早くてもいいかもしれないね。はい、とまあ僕が考えつくのはこんな感じですかね。うーん、 AI が発達してるんで、ほんとさっきのロボットみたいな要素は面白いと思うけどね。一定期間巡回するお掃除ロボ的な、発見ロボ的なやつを配置したり、なんかエスカレーターとかまたおもろいかもな。階段じゃなくてあえてそこをエスカレーターにするんですよ、自動で動く。でその自動で動くっていう機能を利用してさ、例えばエスカレーターになんかポンってドライバーとかなんかわからん、なんかポンって置いて、それを上の階までこうガーってエレベーターとかベルトコンベアみたいな、あ、ごめん、エレスカレーターとかベルトコンベアみたいな、こう上まで運ばせる。あとその自分の手で持ち込みできないものを何か別のものを使って中に持ち込ませるっていう、機械でもいいし人間でも、それこそ人のポケットの中に干渉できるように してもいいかもしれない。兵士がいて、まあ、その兵士の後ろから近づいた時に、まあ、ポケットにこっそりこう入れるみたいな選択肢を用意して、まあ、ポケットの中にちょっとプッて入れる。で、兵士が中に入った後にそこから釣りする、取るみたいな。そういうのとか。なぜ、自分で持ち込まなくていいように何かの力を利用する。みたいな要素もあったら面白いかも。はい、というわけで今回ちょっとね、俺だったらヒットマン3にこういう要素を入れるかな、もしくはヒットマン2からのこういう要素を消すかなっていうアイデアを勝手に述べてみました。あと半年ヒットマン3発売されます。皆さんはどんなヒットマン3を期待しますか。もしよかったら、結構これでもいろんな人のコメントを俺見たいかな。みんながどんなヒットマン3を期待してるのか、やっぱり暗殺ゲームといえばこれしかないですから今は。 T
TPS でね、考えたら。それをちょっと教えてほしいなと思います。じゃあ今回ここまで。また次の動画でお会いしましょう。See you next time. Peace out.